はい、どうも、リアルバッキョウです。さて、今ね、ちょっと緊急で動画を撮ってるような感じなんですけど、やっとね、これをね、皆さんにお伝えできることになりました。今年僕は新たな挑戦、いや、新たなステージに進むという感じですね。まあ、ことの発端としては、ちょうど去年ですね、マッスルゲートで、僕優勝かと思ったら2位だったんですね。そして、審査委員長の、まあ、ミスター、元日本の田代誠さんに、まあ、レビューを聞きに行ったところ、そしたら、君はフィジークではちょっとサイズがでかすぎるから、もうちょっと別のカテゴリーに出た方がいい、と言われました。ということで、今年は新たなカテゴリーに挑戦します。それがですね、10月27日、マッスルゲート別府大会。そこで新たなカテゴリーに2つ挑戦します。まあ、正確に言うとね、別府大会は全部で4カテゴリーに出場します。つまり僕はほぼずっとステージの上にいるでしょう。20回近く出るんじゃないかな。うん、まあ、平たく言うと、まずは、マスキュラーフィジーク。これはですね、まあ、フィジークのよりバルクが必要なバージョンって感じですね。だから上半身のボディービルみたいな感じなんですかね。に出ます。そしてもう一つ、これはかなり僕の中で大きな挑戦。クラシックフィジーク。まあ、現代のボディービル。とはまたちょっと違って、それこそクラシックですね。昔の1970年代とか80年代かな、シュワちゃんがいた頃の古き良きボディービルみたいな感じですね。まあ今ももちろんいいんですよ。それをイメージしたようなボディービル、まあボディービルみたいな競技ですね。これに今回は出場します。つまりクラシックフィジークに出るということは、結構ボディービルに近いようなね、ボクサーパンツみたいなのになるので、なので足をね、披露することになります。いや、僕はね、これを結構昔から考えてたから、ずっとね、足のトレーニング頑張ってたので、本当に嬉しい限りですね。うん。ちなみにね、今回、マッスルゲートの別府大会に関しては、カテゴリーは出るのは、まず、メンズタンクトップ。そして、メンズフィジーク、マスキュラーフィジーク、クラシックフィジーク。この4カテゴリーとなります。そしてもちろんね、この4冠っていうのも狙ってるんですけど、まあ、それはね、難しいでしょうから、まあ、今回に関しては、新たな挑戦で、なるべく高い順位、そして何よりもね、僕自身が楽しむ、ベストを尽くす、ということを一応念頭に置いてますね。うん。まあ、そんな感じです。いやー、今後もね、だから本当楽しみですよね。足を見せるってことはね、そして、フリーポーズっていうのもね、あるので、フリーポーズはね、本当バキモリモリで、審査員に怒られるぐらいのね、ちょっと、なんか煽りで、もうかまそうと思ってるので、皆さん、そこもね、もちろん動画でもね、フリーポーズなんかも、やっていくので、その辺も楽しみにしていてください。という感じですね。それが今回の報告でした。本当にね、より、応援していただけたら、僕の力になります。そして僕自身ね、初めての、マスキュラフィジークとクラシックフィジークのために、よりまあ絞りもですけど、まあ、マスキュラフィジークはまあ絞りというか、まあサイズなんですけどね。だから今回100キロ企画という企画で100キロを目指して96キロぐらいまで増やしましたよ。さらにね、やっぱりクラシックフィジークで足を見せるためにも、やっぱり足のカットをしっかりと作るようなトレーニングも入れていこうと思うので、はい、応援いただければ非常に嬉しいです。ということで、これが今回の動画でした。今後もね、減量の情報なんかを載せていくので、動画を楽しみにしていてください。ということで、さよなら。じゃあね、以上です。
今日はここから